に1億の歓喜に爆発した奉祝の夜、球場外苑のかがり火は悠久を思わせて消うることなく、大奉祝塔のもと赤々と燃えるかがり火をしたい祭りて、奉祝の市民は幾万幾十万、夜の帝都は提灯行列に花電車に、ただ軽粛の人色に塗りつぶされました。